ょっと本家聞きたい本家。よし行くぞ。本物だ。本物だ。本物ですか。どうだ。さあここで敗者インタビューですね。小松さん今の気持ちをどうぞ。くそー。マジ。息あっつ。マジ。自信あったのに。おいおい。猫又おかゆのガーテムまで3、2、1。ガーテム。おにぎりは泣いてる。ごめん。次行くぞ。